第4回、はい、第4回お茶の恋沼からあよこ、はい、こんにちは。こんにちは、リカ&448です。はい、今まで言ったことなかったね。そうですね、リカちゃんです。はい、吉川です。448です。よろしくどうぞ、はい、お願いします。今日は何やる？今日は、うん、新曲2曲、うん、新曲2曲と、うん、あとは、あとは、あとは難しい曲3曲みんなダメだみたいな、はい、難しい曲1曲目、うん、吉場さんのオリジナルで海という曲を歌いたいと思います。難しいね、これね。はい、難しい。こう、あの、頑張ろう。はい、頑張ります。頑張る。不思議な曲ですね。不思議な曲だね。あの、そう、いろいろやってみたかったんですよ。店長も一応作詞者不明ですよね。作詞者は高校の同級生の女の子だった子だった。今は僕同級生だからおばちゃん、うん、名乗り上げてくれれば。あ、でもね、いいですね。なんかでも知ってるんだよ。あ、そうなんですね。でも、もうなんか合わないみたいな感じ。あ、なんか、ちょっとやってみようか。はい、海という曲を聴いてください。ありがとうございます。今始まったばかりです。はい、どうも。
来週、はい、来週末、はい、またやろうかなと、はい、思います、はい、いやなかなかだね、次も大変だね。そうですね、次も新曲で井上陽水さんの月が笑うという曲です。はい、やってみようか。はい、エゴマオイルってあるんだよね。あ、
チャって英語がオイル、オイルの中で英語がチャってなのかな。はい、この、栃木県小山市さん、エゴマ派 100% ティーバッグのやつが店頭に売っております。これを今ライブの時に今飲んでるんですけど、なんかこう結構なんかこう油を感じるよね。うん、そう、なんか油入ってるのかな、なんか油の感じが、はい、なんかすごい滑らかで、そんなきつくないんだよ、でも、どうしようもない、あの油は油してるっていう感じじゃないよ。全然滑らかって、なんとなく感じて、飲んでる感じがあれば、なんだろう、ハーブ、はい、なんかスースーするっていうか、ハーブ、ね、とっても喉にいいんじゃないか、いいじゃないかなと思って、飲んでます。よりかちゃん、入れてくれました。はい、ごちそうさまです。僕のにはね、ご丁寧にね、油も入ってます。エゴマ茶を入れて、そこにエゴマオイルを入れてしまいました。はい、味は変わりません。あのとても美味しいです。はい、ぜひ、なんか、エゴマ茶はいくらだっけ500円。500円。はい。なんか、あの、エゴマ茶も安いかと思いますんで、はい、ぜひ、皆さん。はいエゴマ茶を飲めば歌声がリカちゃんのようになるという違うか残念ながらそうはいかない、そうはいかないけどちょっと咳までに進むかなみたいな。そうですね、うん、次なんだっけ。次は、おやすみのジェットプレーン。はい、了解しました、懐かしいね。はい、懐かしいです ね。ずっとやってなかったですね。うん、懐かしい、はい、僕はこれがリカちゃん、リカちゃんが歌ってくれたのに聞いて感動したよ。 ありがとうございます、うわっとか思ってうわっとか思って、自分たちで自分たちを褒めるね、リカちゃん最高です。ありがとうございます。そんなわけで、あの悲しみのジェットブレインというんですけど、もともとはジョン・デンバーさんが作詞作曲かな、はい、はい、それをピーター・ポール&マリーさんが歌ってらっしゃるんですね。はい、どちらかというとそちらの方のを、はい、コピーまでいってないなそちらの方を意識して作ったんだと思います。
しいですね。ありがとうございます。そうですね、嬉しいです。なんかなんとなく違います。あのカメラに向かって歌うっていうのはなかなかね。そうですね、別にあのカメラで向こうで聴いてる人が嫌だとかそういうのないですよ。ありがたいんですよ、とても、うん、ありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いします。あの早くあのコロナがね収束して、うん、そうですね、またお客様来ていただいて、うん、お客様の前でできるようになってるといいね。はい、そのためにもお茶を飲みましょう。はい、違うか。そうですね、こっちはコロナに、ね、ちょっと、ね、免疫力とか、ね、高まって、ね、ね、いいかもしれませんね。はい、ぜひ、はい、あの風邪ひかないと思うんでね、インフルエンザとかいいと思うんで、そうですね、喉をね、いつもこう潤しておくと、うん、良いと思いますので、はい、ぜひお茶を飲んでください。はい、新商品、去年もあったかな、あったんですけど、はい、今の桜だってこれからの季節に、はい、時期にぴったりですね。そうですね、ぜひ。いくらでしたっけ。140円です。お手頃だと思います。お茶なんか今日みんな500円でやるやつ。そうですね。前回は熊切とか言ってね、はい、2000円ですとか言ったんですけど、今回は500円です。よろしくお願いします。ここ足りづらいとかな。はい、はい、話して、はい。じゃあまたこの曲もなんかこうリカちゃんと知り合ってから、はい、どこ最初のこれやった曲だね。そうですね、ね、はい、で1回やって YouTube に上げたんだけど、リカちゃんから MG が出て、はい、ちょっとあれは削除してください。1回引っ込めたんです。そうですね、今また上がってます。また上がってますよね。はい、そう、あの頃はね、うん、ちょっとお年頃で、年頃、今もそうじゃない。そうそう、なんかカメラ写りとかが気になっちゃって。あ、はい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 、なんか顔がすごいブスすぎたんですよ、うん、歌ってる顔が。ブス、それだけのこと。それだけのことと、あ、それだけのことじゃなくて、あとなんか歌い方がなんか声楽声楽みたいになっちゃって、なんか強弱とかそういうコツがまだつかめてない時だったので、なんか、はい、ちょっと引っ込めてください、うん、だそうです。じゃあ、あの頃と違うサウンドタイズが聞ける。はい、嬉しさに見えます。Thank you.
ドリームビリーバーです。